私がこれから書こうとしている極めて奇怪な、また極めて素朴な物語については、自分はそれを信じてもらえるとも思わないし、そう願いもしない。自分の感覚でさえが、自分の経験したことを信じないような場合に、他人に信じてもらおうなどと期待するのは、本当に正気の沙汰とは言えないと思う。だが、私は正気を失っているわけではなく、また、決して夢見ているのでもない。しかし、明日私は死ぬべき身だ。で、今日のうちに自分の魂の重荷を下ろしておきたいのだ。私の第一の目的は、一連の単なる家庭の出来事をはっきりと簡潔に注釈抜きで世の人々に示すことである。それらの出来事はその結果として私を恐れさせ、苦しめ、そして破滅させた。だが、私はそれをくどくどと説明しようとは思わない。私には、それはただもう恐怖だけを感じさせた。多くの人々には、恐ろしいというよりも、バロックなものに見えるであろう。今後、あるいは誰か知者が現れてきて、私の幻想を単なる平凡なことにしてしまうかもしれぬ。誰か私などよりももっと冷静な、もっと論理的な、もっとずっと興奮しやすくない知性人が、私が畏怖をもって述べる事柄の中に、ごく自然な原因結果の普通の連続以上のものを認めないようになるであろう。子供の頃から私はおとなしくて情け深い性質で知られていた。私の心の優しさは仲間たちにからかわれるくらいに際立っていた。とりわけ動物が好きで、両親も様々な生き物を私の思い通りに飼ってくれた。私は大抵それらの生き物を相手にして時を過ごし、それらに食べ物をやったり、それらを愛撫したりする時ほど楽しいことはなかった。この特質は成長するとともにだんだん強くなり、大人になってからは自分の主な楽しみの源泉の一つとなったのであった。忠実な、利口な犬を可愛がったことのある人には、そのような愉快さの性質や強さをわざわざ説明する必要はほとんどない。動物の非利己的な自己犠牲的な愛の中には、単なる人間のさもしい友情や薄っぺらな真偽をしばしば舐めたことのある人の心を直に打つ何者かがある。私は若い頃結婚したが、幸いなことに妻は私と性の合う気質だった。私が家庭的な生き物を好きなのに気がつくと、彼女は折さえあれば、とても気持ちのいい種類の生き物を手に入れた。私たちは鳥類や金魚や一匹の立派な犬やうさぎや一匹の小猿や一匹の猫
などを飼った。この最後のものは非常に大きな美しい動物で、体中黒く驚くほどに利口だった。この猫の知恵のあることを話すときには、心ではかなり迷信にかぶれていた妻は、黒猫というものがみんな魔女が姿を変えたものだというあの昔からの世間の言い伝えをよく口にしたものだった。もっとも彼女だっていつでもこんなことを本気で考えていたというのではなく、私がこの事柄を述べるのは、ただちょうど今ふと思い出したからに過ぎない。プルートというのがその猫の名であった。は、私の気に入りであり、遊び仲間であった。食べ物をやるのはいつも私だけだったし、彼はうち中私の行くところへどこへでも一緒に来た。往来へまでついてこないようにするのにはかなり骨が折れるくらいであった。私と猫との親しみはこんな具合にして数年間続いたが、その間に私の気質や性格は一般に酒癖という悪鬼のために急激に悪い方へ、白状するのも恥ずかしいが変わってしまった。私は一日一日と気難しくなり、癇癪持ちになり、他人の感情などちっとも構わなくなってしまった。妻に対しては乱暴な言葉を使うようになった。しまいには彼女の体に手を振り上げるまでになった。飼っていた生き物ももちろんその私の性質の変化を感じさせられた。私は彼らを構わなくなっただけではなく、虐待した。けれども、ウサギや猿や、あるいは犬でさえも、何気なく、または私を慕って、そばへやってくると、遠慮なしにいじめてやったものだったのだが、プルートをいじめないでおくだけの心遣いはまだあった。しかし、私の病気は募ってきて、ああ、アルコールのような恐ろしい病気が他にあろうか。ついには、プルートでさえ、今では年をとって、従って、いくらか怒りっぽくなっているプルートでさえ、私の不機嫌のとばっちりを受けるようになった。ある夜、町のそちこちにある自分の行きつけの酒場の一つからひどく酔っ払って帰ってくると、その猫がなんだか私の前を避けたような気がした。私は彼をひっ捕らえた。その時彼は私の手荒さにびっくりして歯で私の手にちょっとした傷をつけた。と、たちまち悪魔のような憤怒が私に乗り移った。私は我を忘れてしまった。生来の優しい魂はすぐに私の体から飛び去ったようであった。そして人種におだてられた悪鬼以上の憎悪が
体のあらゆる筋肉をブルブル震わせた。私は直帰のポケットからペンナイフを取り出し、それを開き、そのかわいそうな動物の喉をつかむと、悠々とその眼下から片目をえぐり取った。この憎むべき凶行を記しながら、私は表をあからめ、体がほてり、身震いする。朝になって理性が戻ってきたとき、一晩眠って前夜の乱行の毒気が消えてしまったとき、自分の犯した罪に対して半ば恐怖の半ば悔恨の情を感じた。が、それもせいぜい弱い曖昧な感情で心まで動かされはしなかった。私は再び無節制になって、間もなくその行為のすべての記憶を酒に紛らしてしまった。そのうちに猫はいくらかずつ回復してきた。目のなくなった眼下はいかにも恐ろしい様子をしてはいたが、もう痛みは少しもないようだった。彼は元通りに家の中を歩き回っていたけれども、当たり前のことであろうが、私が近づくとひどく恐ろしがって逃げてゆくのだった。私は前にあんなに自分を慕っていた動物がこんなに明らかに自分を嫌うようになったことを初めは悲しく思うくらいに昔の心が残っていた。しかしこの感情もやがて感触に変わっていった。それからまるで私を最後の取り返しのつかない破滅に陥らせるためのように天の弱の心持ちがやってきた。この心持ちを哲学は少しも認めてはいない。けれども私は自分の魂が生きているということと同じくらいに天の弱が人間の心の原始的な衝動の一つ、人の性格に命令する分かつことのできない本源的な性能もしくは感情の一つであるということを確信している。してはいけないというただそれだけの理由で自分が邪悪なあるいは愚かな行為をしていることに人はどんなにかしばしば気づいたことであろう。人は掟を単にそれが掟であると知っているだけのためにその最善の判断に逆らってまでもその掟を破ろうとする永続的な成功を持っていはしないだろうか。この天の弱の心持ちが今言ったように私の最後の破滅をきたしたのであった。何の罪もない動物に対して自分の加えた障害をなおも続けさせ、とうとうし遂げさせるように私をせっついたのは、魂の自らを苦しめようとする、それ自身の本性に暴虐を加えようとする、悪のためにのみ悪をしようとする、この不可解な絶望であったのだ。ある朝、冷然と私は猫の首に罠輪をはめて、一本の木の枝に吊るした。目から涙を流しながら、心に痛切な悔恨を感じながら吊るした。
その猫が私を慕っていたということを知っていればこそ、猫が私を怒らせるようなことは何一つしなかったということを感じていればこそ、吊るしたのだ。そうすれば自分は罪を犯すのだ。自分の不滅の魂をいとも慈悲深く、いとも恐るべき神の無限の慈悲の及ばない彼方へ置く。もしそういうことがあり得るなら、ほどにも危うくするような極悪罪を犯すのだ。ということを知っていればこそ、吊るしたのだった。この残酷な行為をやった日の晩、私は火事だという叫び声で眠りから覚まされた。私の寝台のカーテンに火がついていた。家全体が燃え上がっていた。妻と召使いと私自身とは、やっとのことでその火災から逃れた。何もかも焼けてしまった。私の全財産はなくなり、それ以来、私は絶望に身を任せてしまった。この災難とあの教皇との間に因果関係をつけようとするほど、私は心の弱いものではない。しかし、私は事実のつながりを詳しく述べているのであって、一つの勘でも不完全にしておきたくないのである。火事の次の日、私は焼け跡へ行ってみた。壁は一箇所だけを除いてみんな焼け落ちていた。この一箇所というのは、家の真ん中あたりにある私の寝台の当番に向かっていたあまり厚くない仕切り壁のところであった。ここの漆喰だけはだいたい火の力に耐えていたが、この事実を私は最近そこを塗り替えたからだろうと思った。この壁の周りに真っ黒に人がたかっていて、多くの人々がその一部分を綿密な熱心な注意を持って調べているようだった。妙だな、不思議だね、という言葉や、その他それに似たような文句が私の好奇心をそそった。近づいてみると、その白い表面に薄肉彫りに彫ったかのように巨大な猫の姿が見えた。その後は全く驚くほど正確に現れていた。その動物の首の周りには縄があった。最初、この妖怪というのは私にはそれ以外のものとは思えなかったからだが、を見たとき、私の驚愕と恐怖とは非常なものだった。しかし、あれこれと考えてみて、やっと気が休まった。猫が家に続いている庭に吊るしてあったことを私は思い出した。火事の警報が伝わると、この庭はすぐに大勢の人でいっぱいになり、その中の誰かが猫を木から切り離して、開いていた窓から
私の部屋の中へ投げ込んだものに違いない。これはきっと私の寝ているのを起こすためにやったものだろう。そこへ他の壁が落ちかかって、私の残虐の犠牲者をその塗りたての漆喰の壁の中へ押し付け、そうしてその漆喰の石灰と火炎と死骸から出たアンモニアとで自分の見たような像が出来上がったのだ。今述べた驚くべき事実を自分の良心に対しては全然できなかったとしても、理性に対してはこんなにたやすく説明したのであるが、それでもそれが私の想像に深い印象を与えたことに変わりはなかった。幾月もの間、私はその猫の現像を払いのけることができなかった。そしてその間、開墾に似ているが、そうではないある漠然とした感情が私の心の中へ戻ってきた。私は猫のいなくなったことを悔やむようにさえなり、その頃、行きつけの悪所で、それの代わりになる同じ種類の、またいくらか似たような毛並みのものがいないかと、自分の周りを探すようにもなった。ある夜、ごくたちの悪い酒場に、半ば呆然として腰掛けていると、その部屋の主な家具を担っている人種かラム種の大樽の上に、なんだか黒いものがじっとしているのに、突然注意を惹かれた。私はそれまで数分間、その大樽のてっぺんのところをじっと見ていたので、今私を驚かせたことは、自分がもっと早くそのものに気がつかなかったという事実なのであった。私は近づいていって、それに手を触れてみた。それは一匹の黒猫。非常に大きな猫。で、プルートくらいの大きさは十分あり、一つの点を除いて、あらゆる点で彼にとてもよく似ていた。プルートは体のどこにも白い毛が一本もなかったが、この猫は胸のところがほとんど一面にぼんやりした形ではあるが、大きな白い斑点で覆われているのだ。私が触ると、その猫はすぐに立ち上がり、盛んにゴロゴロ喉を鳴らし、私の手に体をすりつけ、私が目をつけてやったのを喜んでいるようだった。これこそ私の探している猫だった。私はすぐにそこの主人にそれを飼いたいと言い出した。が、主人はその猫を自分のものだとは言わず、ちっとも知らないし、今までに見たこともないというのだった。私は愛撫を続けていたが、家へ帰りかけようとすると、その動物はついてきたいような様子を見せた。で、ついてくるままにさせ、歩いてゆく途中で、折々かがんで軽く手で叩いてやった。家へ着くと、すぐに居ついてしまい、すぐ妻の非常なお気に入りになった。
私はというと、間もなくその猫に対する嫌悪の情が心の中に湧き起こるのに気がついた。これは自分の予想していたこととは正反対であった。しかし、どうしてだか、またなぜだかは知らないが、猫がはっきり私を好いていることが、私をかえって嫌がらせ、うるさがらせた。だんだんに、この嫌でうるさいという感情が高じて、激しい憎しみになっていった。私はその動物を避けた。ある残機の念と、以前の残酷な行為の記憶とが、私にそれを肉体的に虐待しないようにさせたのだ。数週の間、私は鬱とか、その他手荒なことはしなかった。が、次第次第に、ごくゆっくりと、言いようのない嫌悪の情を持ってその猫を見るようになり、悪役の息吹から逃げるように、その忌むべき存在から無言のままで逃げ出すようになった。疑いもなく、その動物に対する私の憎しみを増したのは、それを家へ連れてきた翌朝、それにもプルートのように片目がないということを発見したことであった。けれども、この事柄のために、それはますます妻に可愛がられるだけであった。妻は、以前は私の立派な特徴であり、また多くの最も単純な、最も純粋な快楽の源であった、あの慈悲深い気持ちを、前にも言ったように、多分に持っていたのだ。しかし、私がこの猫を嫌えば嫌うほど、猫の方はいよいよ私を好くようになってくるようだった。私の後をつけ回り、そのしつこさは読者に理解してもらうのが困難なくらいであった。私が腰掛けている時にはいつでも椅子の下にうずくまったり、あるいは膝の上へ上がって、しきりにどこへでもいまいましくじゃれついたりした。立ち上がって歩こうとすると、両足の間へ入って私を倒しそうにしたり、あるいはその長い鋭い爪を私の着物に引っ掛けて、胸のところまでよじ登ったりする。そんな時には殴り殺してしまいたかったけれども、そうすることを差し控えたのは、いくらか自分の以前の罪悪を思い出すためであったが、主としては、あっさり白状してしまえば、その動物が本当に怖かったためであった。この怖さは、肉体的災害の怖さとは少し違っていた。が、それでもその他にそれを何と説明してよいか、私にはわからない。私は告白するのが恥ずかしいくらいだが、そうだ、この重罪人の官房の中にあってさえも、告白するのが恥ずかしいくらいだが、その動物が私の心に起こさせた恐怖の念は、実にくだらない一つの妄想のために強められていたのであった。その猫と
前に殺した猫との唯一の目に見える違いといえば、さっき話したあの白い毛の斑点なのだが、妻はその斑点のことで何度か私に注意していた。この斑点は大きくはあったが、元は大変ぼんやりした形であったということを読者は記憶せられるであろう。ところが、だんだんにほとんど目につかないほどにゆっくりと、そして長い間私の理性はそれを気の迷いだとして否定しようと焦っていたのだが、それがとうとう全くきっぱりした輪郭となった。それは今や我が名を言うも身震いするようなものの格好になった。そしてとりわけこのために私はその怪物を嫌い、恐れ、できるなら思い切ってやっつけてしまいたいと思ったのであるが、それは今や恐ろしい、ものすごいものの公主大の形になったのだ。おう、恐怖と罪悪との、苦悶と死との、痛ましい、恐ろしい警具の形になったのだ。そして、今こそ私は、実に単なる人間の惨めさ以上に惨めであった。一匹の畜生が、その仲間のやつを私は呆然と殺してやったのだ。一匹の畜生が私に、意図高き神の形にかたどって作られた人間である私に、かくも多くのこらえがたい苦痛を与えるとは、ああ、昼も夜も、私はもう安息の恩恵というものを知らなくなった。昼間はかの動物が、ちょっとも私を一人にしておかなかった。夜には、私は言いようもなく恐ろしい夢から、毎時間ぎょっとして目覚めると、そいつの熱い息が自分の顔にかかり、そのどっしりした重さが、私には払い落とす力のない悪魔の化身が、いつもいつも私の心臓の上に押しかかっているのだった。こういった呵責に押し付けられて、私のうちに少しばかり残っていた善も敗北してしまった。邪悪な考えが私の唯一の友となった。最も暗黒な、最も邪悪な考えが、私のいつもの気難しい気質は、ますます募って、あらゆるものや、あらゆる人を憎むようになった。そして、今では幾度も突然に起こる、抑えられぬ激怒の発作に、盲目的に身を任せたのだが、何の苦情も言わない私の妻は、ああ、それを誰よりもいつもひどく受けながら辛抱強く我慢したのだった。ある日、妻は何かの家の用事で、貧乏のために私たちが仕方なく住んでいた古い穴蔵の中へ私と一緒に降りてきた。猫もその急な階段を私の後へついて降りてきたが、もう少しのことで
私を真っ逆さまに突き落とそうとしたので、私はカッと激怒した。怒りのあまり、これまで自分の手を止めていたあの子供らしい怖さも忘れて、斧を振り上げ、その動物をめがけて一撃に撃ち下ろそうとした。それを自分の思った通りに撃ち下ろしたなら、もちろん猫は即座に死んでしまったろう。が、その一撃は妻の手で遮られた。この邪魔立てに悪鬼以上の憤怒に駆られて、私は妻につかまれている腕を引き離し、斧を彼女の脳天に打ち込んだ。彼女はうめき声も立てずに、その場で倒れて死んでしまった。この恐ろしい殺人をやってしまうと、私はすぐに極めて慎重に死体を隠す仕事に取り掛かった。昼でも夜でも近所の人々の目に留まる恐れなしには、それを家から運び去ることができないということは私には分かっていた。いろいろの計画が心に浮かんだ。ある時は死骸を細かく切って火で焼いてしまおうと考えた。またある時には穴蔵の床にそれを埋める穴を掘ろうと決心した。さらにまた庭の井戸の中へ投げ込もうかとも、商品のように箱の中へ入れて普通やるように荷造りして運搬人に家から持ち出させようかとも考えてみた。最後にこれらのどれよりもずっといいと思われる工夫を考えついた。中世紀の僧侶たちが彼らの犠牲者を壁に塗り込んだと伝えられているように、それを穴蔵の壁に塗り込むことに決めたのだ。そういった目的には、その穴蔵は大変適していた。そこの壁は存在にできていたし、近頃粗い漆喰を一面に塗られたばかりで、空気が湿っているために、その漆喰が固まっていないのだった。その上に、一方の壁には、穴蔵の他のところと同じようにしてある、見せかけだけの煙突か暖炉のためにできた、突き出た一箇所があった。ここのレンガを取り除けて、死骸を押し込み、誰の目にも何一つ怪しいことの見つからないように、前の通りにすっかり壁を塗りつぶすことは、造作なくできるに違いない、と私は思った。そして、この予想は外れなかった。金手粉を使って、私はたやすくレンガを動かし、内側の壁に死体を注意深く寄せかけると、その位置に支えておきながら、大した苦もなく全体を元の通りに積み直した。できる限りの用心をして、モルタルと砂と毛髪とを手に入れると、前のと区別のつけられない漆喰をこしらえ、それで新しいレンガ細工の上をとても念入りに塗った。仕上げてしまうと、万事がうまくいったのに満足した。
壁には手を加えたような様子が少しも見えなかった。床の上のくずはごく注意して拾い上げた。私は得意になってあたりを見回して、こう独り言を言った。さあ、これで少なくとも今度だけは、俺の骨折りも無駄じゃなかったぞ。次に私のやることは、かくまでの不幸の原因であったあの獣を探すことであった。とうとう私はそれを殺してやろうと固く決心していたからである。その時そいつに出会うことができたなら、そいつの命はないに決まっていた。が、そのずるい動物は、私のさっきの怒りの激しさにびっくりしたらしく、私が今の気分でいるところへは、姿を見せるのを控えているようであった。その嫌でたまらない生き物がいなくなったために、私の胸に生じた深いこの上なく幸福な安堵の感じは、記述することも想像することもできないくらいである。猫はその夜中姿を現さなかった。で、そのために、あの猫を家へ連れてきて以来、少なくとも一晩だけは、私はぐっすりと安らかに眠った。そうだ。魂に人殺しの重荷を負いながらも、眠ったのだ。2日目も過ぎ、3日目も過ぎたが、それでもまだ私の化石者は出てこなかった。もう一度私は自由な人間として呼吸した。あの怪物は永久にこの屋内から逃げ去ってしまったのだ。私はもうあいつを見ることはないのだ。私の幸福はこの上もなかった。自分の強行の罪はほとんど私を不安にさせなかった。2、3の尋問は受けたが、それには造作なく答えた。家宅捜索さえ一度行われた。が、無論何も発見されるはずがなかった。私は自分の未来の幸運を確実だと思った。殺人をしてから4日目に、全く思いがけなく、一体の警官が家へやってきて、再び屋内を厳重に調べにかかった。けれども、自分の隠匿の場所はわかるはずがないと思って、私はちっともどぎまぎしなかった。警官は私に、彼らの捜索について来いと命じた。彼らは隅々までくまなく探した。とうとう3度目か4度目に穴蔵へ降りていった。私は体の筋一つ動かさなかった。私の心臓は罪もなくて眠っている人の心臓のように穏やかに鼓動していた。私は穴蔵を端から端へと歩いた。腕を胸の上で組み、あちこち悠々と歩き回った。警官はすっかり満足して引き上げようとした。私の心の歓喜は抑えきれないくらい強かった。私は
外貨のつもりでたった一言でも言ってやり、また自分の潔白を彼らに確かな上にも確かにしてやりたくてたまらなかった。皆さん、とうとう私は一行が階段を登りかけた時に言った。お疑いが晴れたことを私は嬉しく思います。皆さん方のご健康を祈り、それからも少し礼儀を重んぜられんことを望みます。時に皆さん、これはなかなかよくできている家ですぜ。何かをすらすら言いたい激しい欲望を感じて、私は自分の口にしていることがほとんどわからなかった。素敵によくできている家だと言っていいでしょうな。この壁は、お帰りですか、皆さん。この壁は頑丈にこしらえてありますよ。そう言って、ただ気違いじみた辛い針から手にした杖で、ちょうど愛妻の死骸が内側に立っている部分のレンガ細工を強く叩いた。だが、神よ、魔王の牙より私を守り、また救いたまえ。私の打った音の反響が静まるか静まらぬかに、その墓の中から一つの声が私に答えたのであった。はじめは子供のすすり泣きのように何かで包まれたようなキレキレな叫び声であったが、それから急に高まってきて、全く異様な人間のものではない一つの長い高い連続した金切り声となり、地獄に落ちてもだえ苦しむ者と地獄に落として喜ぶ悪魔との喉から一緒になって、ただ地獄からだけ聞こえてくるものと思われるような、半ば恐怖の半ば勝利の号泣、慟哭するような悲鳴となった。私自身の気持ちは語るも愚かである。気が遠くなって、私は反対の側の壁へとよろめいた。一瞬間、階段の上にいた一行は、極度の恐怖と幾度のために、じっと立ち止まった。次の瞬間には、幾本かのたくましい腕が壁をせっせと崩していた。壁はそっくり落ちた。もうひどく腐乱して、結界が固まりついている死骸が、そこにいた人々の眼前にすっくと立った。その頭の上に赤い口を大きく開け、乱々たる片目を光らせて、あの忌まわしい獣が座っていた。そいつの贋作が私をおびき込んで人殺しをさせ、そいつの立てた声が私を後経理に引き渡したのだ。その怪物を私はその墓の中へ塗り込めておいたのだった。